ライター、ミニトーチについての豆知識をご紹介。キャンプシーンで便利なライターやミニトーチですが、冬場につかなくて困ってしまったことはありませんか？ライター、ミニトーチなどは冷えるとガスが気化できず着火できなくなってしまうのが原因です。テーブルの上に置くのではなく、体に近い内ポケットなどに入れて暖かくしておくと着火しやすくなりますよ。また、ガスカートリッジカバーをつけることもおすすめ。CB 缶、OD 缶など様々ご用意しています。これから寒くなりますので、ぜひ実際にキャンプシーンで試してみてくださいね。皆さんいかがでしたでしょうか？次回もアウトドアに関する役立つ情報を発信していきます。お楽しみに。ぜひエルブレス店頭でもお待ちしています。